優しさと思いやり。これからもいろんな人と出会い、いろんな本を読み、旅をし、これから一生学び続けていきたいと思います。いつも笑顔で絶やさずに。歌で愛を届けよう。人に感謝。私は夫婦で有田市に移住してきました。支えてくれる皆様に感謝してます。有田市消防の職員として市民の皆様に安全安心を届けます。有田市の未来を担う子どもたちに優しさと思いやりを育てるため、私たち保育士は日々笑顔の花を咲かせています。利用者さんともに笑って和む場所を続けたい。未来を作る全ての人がどんな時も感謝を忘れず幸せを感じて生きることができる世界を祈っています。みんな笑顔いっぱい。いつまでも青春。今少子高齢化が進んでいます。なので私はお年寄りの皆さんを大切にします。私にはたくさんの課題があります。それらに一つ一つ向き合っていくことが我々若者の使命であると思います。シビックプライド。私たちの学年は雄和中学校最初の3年生になります。有田市の誇りとなるような中学校にします。皆様の豊かな暮らしと事業の夢の実現に向け夢を叶えるお手伝い頑張ります。